私は藤井美奈子、62歳。東京郊外の静かな住宅街に、夫の健一と二人で暮らしている。健一は67歳、商社の元重役で、今は顧問として週の半分以上を地方や海外で過ごす。結婚して40年近く経つが、かつては互いの夢やささやかな日常を語り合った時間が、今では遠い記憶だ。会話は、出張はいつまで。冷蔵庫に何かある、といった必要最低限のものに変わり、健一の目には私が妻として、女として映っているのかさえ疑わしくなる。子供たちは独立し、娘は海外、息子は遠方の都市で家庭を持っている。広すぎる家に一人残され、ガーデニングや読書で時間を埋めても、心のどこかで孤独がうずく。その朝、7月の蒸し暑い空気が庭の百合を重そうに揺らしていた。健一は前夜から大阪へ出張で不在。朝食を済ませ、鏡の前に立つ。白髪を染め、シワが増えた顔に軽く化粧を施す。ヨガと毎日の散歩で体型は保っているが、鏡に映る自分にため息が漏れる。かつての輝きはどこへ行ったのか。それでも、今日は少し気分が違う。午前11時に水道業者が来る予定だった。キッチンの蛇口が不調で、健一が帰る前に直しておきたかった。9時半、掃除を終え、淡いグリーンのワンピースを選んだ。誰かが来ると思うと、なぜか胸が弾む。普段は一人で過ごす時間が多く、近所の主婦とのお茶会や図書館通いで紛らわせても、どこか物足りない。そんな自分に苦笑しながら、髪を軽くまとめ、ピアスをつけた。10時45分、インターホンが鳴った。玄関を開けると、背の高い男性が立っていた。おはようございます。水道修理の林です。よろしくお願いします。40代後半だろうか。日焼けした肌に、作業着越しにわかる筋肉質な体。笑顔が柔らかく、目が合うと一瞬心が揺れた。藤井です。どうぞ、こちらへ。私は少し緊張しながらキッチンへ案内した。ご主人は、林さんが蛇口を点検しながら尋ねた。出張で留守なんです。そう答えると、彼は、そうですかと軽くうなずき、工具を広げた。作業を始める彼の動きは手慣れていて、時折、配管の状態や部品の劣化について説明してくれる。その声は低く、落ち着いていて、どこか安心感があった。私はカウンターに腰掛け、彼の作業を眺めた。無意識に、たくましい腕や、作業中にわずかに見える首筋の汗に目が行く。久しぶりに感じる、男性の存在感。心の奥で何かがざわめいた。少し時間かかります。部品交換が必要ですね。彼がこちらを向いていった。ええ、構いません。どうぞごゆっくり。私は慌てて目をそらし、お茶を入れることにした。見ず知らずの男性と家で二人きり。こんな状況はあいつ以来だろう。キッチンで湯を沸かしながら、ふと自分の手を見つめた。結婚指輪が朝の光を反射している。健一との40年。愛情はいつしか義務に近いものに変わり、夫婦の情熱は色あせていた。それでも、私はそれを受け入れていた。少なくとも、昨日までは、キッチンに戻り、お茶、どうぞ。冷める前に、トレイをカウンターに置いた。ありがとうございます。手が汚れてるんで、終わったらいただきます。林さんは作業の手を止め、にこりと笑った。その笑顔が、なぜか胸に刺さった。作業に戻る彼を横目に、私は窓の外を見た。庭の百合が夏の陽光に輝き、遠くでセミの声が響く。静かな家に、工具の音と私の鼓動だけが響いていた。作業が一段落した頃、林さんが、お茶、いただきますと言ってカウンターに座った。私は向かいに座り、軽い会話を始めた。林さん、おいくつですか？ 48 です。藤井さんはお若く見えますね。お世辞だと分かっていても、女として見られた気がして、胸が高鳴った。そんなことないですよ。もう62ですから、私は笑ってごまかしたが、彼の目は真剣だった。いや、本当に。品があって、素敵ですよ。会話が続き、私は彼の穏やかな話し方に心を許していった。彼は離婚して6年、子供は大学生で、
今は一人暮らしだという。仕事が忙しく、趣味の釣り以外に楽しみは少ないと笑う彼の声に、どこか寂しさがにじむ。私は自分のことを少し話した。子供たちが遠くに暮らし、健一との関係が淡白になったこと。話すうちに、胸の奥にしまっていた孤独が溢れそうになった。作業の合間、林さんが重い工具箱を動かすのを手伝ったとき、ふと手が触れた。一瞬だったが、電気が走るような感覚に体が震えた。林さんも一瞬動きを止め、目が合った。気まずい空気をごまかすように、私は、もう少し左かなと笑った。彼も、そうですねと笑い返したが、その目はどこか熱を帯びていた。作業が終わり、時計は正午を大きく回っていた。お昼、まだですよね。もしよかったら、一緒にどうですか、私は自分でも驚くほど大胆に誘っていた。林さんは一瞬驚いた顔をしたが、いいんですか。じゃあ、お言葉に甘えてと笑った。冷蔵庫にあった食材でパスタとサラダを用意し、二人でダイニングテーブルを囲んだ。美味しいです。こんな手料理、久しぶりだな、彼の言葉に、私は照れながらも嬉しさがこみ上げた。健一とは、こんな風に食卓を囲むことも少なくなっていた。食事をしながら、彼の話に耳を傾けた。釣りの話、若い頃の失敗談、子供との思い出。彼の笑顔には、どこか少年のような無垢さがあった。私は自分の過去を少し話した。健一との新婚時代、子供たちとの賑やかな日々、そして今、心にぽっかり開いた穴。話しているうちに、涙がにじみそうになった。藤井さん、大丈夫ですか、彼の優しい声に、私は笑って首を振った。ええ、ただ、懐かしくて、片付けの時、シンクで彼と並んで皿を洗った。狭いスペースで、肩が触れ合う。ふと彼の手が私の手に重なった。一瞬の接触だったが、先ほどと同じ感覚が全身を駆け巡った。私は手を引かず、彼もそのままだった。空気が変わった。部屋に静かな緊張感が漂う。私は息を整え、振り返った。彼の目には、情熱と戸惑いが混ざっていた。美奈子さん、彼の声は低く、近く感じた。私は小さくうなずき、彼と向き合った。僕、こんなこと、普通しないんです。でも、美奈子さんのことが、言葉を詰まらせる彼に、私は何も言わず、ただ見つめた。心の中で何かが崩れる音がした。長い間閉ざしていた扉が、音を立てて開く。彼の手がそっと私の方に触れた。温かい感触に、目を閉じた。いいですか、彼の囁きに、私は小さくうなずいた。彼の唇が私の唇に触れた。柔らかく、慎重なキスだった。40年間、健一以外の男性とこんな瞬間を共有したことなどなかった。罪悪感が胸を刺したが、それ以上に、忘れていた情熱が全身を満たした。彼の手が私の背中に回り、ゆっくりと抱き寄せられた。私は彼の胸に顔を寄せ、心臓の鼓動を感じた。美奈子さん、本当にいいですか、彼の声は真剣だった。その気遣いが胸に染みた。はい、私の答えに、彼は再びキスをした。今度は深く、熱を帯びていた。寝室、彼の囁きに、私は黙って彼の手を取り、2階へ案内した。健一との寝室に他の男性を招き入れるなんて、想像もしていなかった。でも今、罪悪感よりも、激しい感情が私を支配していた。寝室に入ると、窓から差し込む夏の光がカーテンを柔らかく揺らしていた。彼は扉を閉め、ゆっくりと近づいてきた。彼の手が私の髪に触れ、首筋を滑った。美しい、その言葉に、私は顔をあからめた。何十年も聞いていない言葉だった。彼の指がワンピースのボタンに触れる。いいですか、私はうなずき、目を閉じた。一つずつボタンが外れ、肌が空気に触れる。恥ずかしさに目をそらしたが、彼の目は優しかった。本当に美しいです。彼の服も一枚ずつ床に落ちた。鍛えられた体が現れ、私はこわるこわる手を伸ばした。肌と肌が触れ合うたび、電流のような感覚が走る。彼は私をベッドに導き、優しく横たわらせた。
彼の唇が私の首筋から鎖骨へ、ゆっくりと降りていく。暖かい吐息が肌を撫で、心地よい震えが全身をかけた。美奈子さん、彼の声は低く、切なげだった。私は彼の体に触れ、筋肉の硬さと温かさを感じた。二人の呼吸が重なり、徐々に荒くなっていく。彼の手が私の胸に触れたとき、小さな吐息が漏れた。忘れていた感覚が蘇る。彼は時間をかけて、私の体を愛惜しむように愛撫した。一つ一つの反応を確かめるように、焦らずに、彼の指が私の太ももを撫で、内側へと移った。いいですか、私は小さくうなずいた。彼の触れ方に、体が熱を帯び、震えた。もう、我慢できない、私の言葉に、彼は身構えた。本当に大丈夫ですか、最後の確認に、私ははっきりと答えた。はい、お願いします。彼は優しく私の体を抱き寄せ、ゆっくりと一つになった。久しぶりの感覚に、痛みと快感が混ざり合う。彼は私の様子を見ながら、慎重に動いた。二人の呼吸が一致し、時間がゆっくり流れるような感覚。私は女であることの喜びを、鮮やかに感じていた。窓の外のセミの声が、二人の体を包む。美奈子さん、彼の声が切迫してきた。私も限界に近づいていることを感じる。彼の腕の中で、私の体が緊張し、解き放たれた瞬間、忘れていた快感の波が全身を包んだ。彼も間もなく限界を迎え、深く抱きしめてきた。余韻の中で、私たちは互いを抱きしめたまま横たわっていた。心臓の鼓動が落ち着く中、現実が少しずつ戻ってきた。大丈夫ですか、彼の問いかけに、私は小さくうなずいた。はい、久しぶりでした。こんな気持ち、彼は私の髪を撫で、僕も。こんなに心地よかったのは、初めてかもしれない。静かな部屋に、セミの声と時計の針の音が響く。私は彼の腕の中で、長い間忘れていた自分を取り戻した気がした。62歳でも、女は女なのだ。だが同時に、罪悪感が胸を締め付けた。健一への裏切り。40年の誓いを破ったこと。何を考えてるんですか、彼の静かな問いかけに、私は天井を見つめた。いろいろ、彼は黙ってうなずいた。言葉の意味を理解しているようだった。時計を見ると、3時を過ぎていた。後悔してる、彼の声に、私は首を振った。いいえ。でも、言葉に詰まると、彼は私の手を握った。わかります。私はシーツをかぶり、起き上がった。窓の外では、夏の陽光が庭を照らしていた。普通の平日が続く世界。だが、私の中では何かが大きく変わっていた。お風呂、使っていいですか、彼の問いに、私はうなずいた。もちろん。あのドアです。彼が浴室に入ると、私はベッドに座り、結婚指輪を見つめた。健一との誓い。裏切ってしまった。涙が頬を伝った。嬉しいのか、悲しいのか、わからない。彼が浴室から出てきたとき、私は窓際に立っていた。大丈夫ですか、彼の声に、私は振り返った。はい。少し混乱してるだけ、彼は私の肩に触れ、僕こそ、ごめんなさい。こんなことになるとは、私は首を振った。いいえ、私も望んでいた、正直な気持ちだった。女としての喜びを、私は確かに求めていた。彼が服を着始め、私はシャワーを浴びた。温かい水が体を流れ、愛撫の後を洗い流す。現実感が戻ってくる。部屋に戻ると、彼は窓際に立っていた。気分はどうですか、彼の問いに、少し落ち着いた。私は服を着ながら答えた。鏡に映る自分は、いつもの私だ。だが、目の奥に新しい光がある。これから、どうしたらいいかわからない、正直な気持ちを口にした。彼は真剣に答えた。僕も。でも、後悔はしてない。美奈子さんと過ごした時間は、本当に大切だった。彼の言葉に嘘はないと感じた。だが、現実は複雑だ。わかってます。僕から連絡はしません。でも、もし美奈子さんが会いたいと思ったら、彼は名刺に番号を書き、渡した。
名刺を受け取りながら、私は複雑な感情に襲われた。これを持つことは、健一への裏切りを続ける可能性を残すことだ。ありがとう。でも、言葉に詰まると、彼は微笑んだ。何も言わなくていい。美奈子さんのペースで考えて、リビングに戻ると、修理された蛇口が静かに水を滴らせていた。彼の仕事の証だ。では、お仕事はこれで、私の言葉に、彼はうなずいた。はい。問題なく動くはずです。玄関で、彼は私をじっと見た。美奈子さん、今日のことは、大切な思い出です。私が言うと、彼は安堵したように微笑んだ。僕も同じ気持ちです。彼は一礼し、車で去った。家に戻り、静かなリビングに立ち尽くした。数時間前とは違う私がいる。その夜、テレビをぼんやり見ながら、彼の名刺を手に取った。裏の番号を眺める。この数字を押せば、彼とつながれる。だが、それは健一への裏切りだ。名刺を財布にしまい、指輪を見つめた。40年の歳月。何をしているのだろう。翌日、健一が帰ってきた。ただいま、疲れた顔でソファに座る。おかえり。お疲れ様、私はいつも通り迎えた。罪悪感で声が震えたかもしれない。蛇口、治ったか。完璧よ、私は平静を装った。いつもの光景だが、距離感が板踊りじしく感じられた。その夜、健一と同じベッドで眠りながら、私は考えた。林さんとの一日は、肉体関係以上のものだった。女としての喜びを思い出し、夫婦の関係を見つめ直すきっかけをくれた。週末、私は健一を海辺のレストランに誘った。急にどうした彼は驚いたが、同意してくれた。海を見ながら食事をし、久しぶりに会話を楽しんだ。仕事、子供、将来。食事中、健一が尋ねた。美奈子、どうしたんだ。急に積極的で、私は答えた。私たちの関係を考えていたの。40年も一緒だと、当たり前になるけど、もっと大切にしたい。健一は驚き、微笑んだ。そうだな。俺もお前をおろそかにしてたかもしれない。帰り道、海岸沿いを歩いた。波の音が心地よく響く。健一が私の手を取った。何十年ぶりかの行為だ。家に帰り、健一は私を抱きしめた。優しく、温かい抱擁。その夜、夫婦の関係を取り戻した。林さんとの情熱とは違う、信頼と愛情に基づく穏やかな時間だった。数日後、私は名刺を破り、ゴミ箱に捨てた。彼との一日は大切な気づきをくれた。だが、私の居場所は健一との生活の中にある。ありがとう、林さん、心でつぶやき、新しい気持ちで健一を待った。どんな年齢でも、人は変われる。関係は再生できる。それがこの出来事から学んだことだ。過ちを胸に抱えながら、私は前を向いて歩き始めた。62歳の私の新しい章の始まりだ。